暑いじゃんここも
じゃあそこで歌うの。長くのご乗車お疲れ様でした。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点の高松に着きます。お出口は右側、3番乗り場到着です。さらにお手回りにお忘れ物がありませんようご注意ください。お乗り換えご案内いたします。高速線各駅に停まります。普通列車の携帯駅は2番乗り場17時30分。普通列車の携帯駅は2番乗り場から17時30分。特急列車通称25号徳島駅3番乗り場18時13分。特急徳島駅は3番乗り場から18時13分の発車です。瀬戸大橋線アンパンマントロッコ3号ご利用いただきましてありがとうございました。またのご乗車お待ちしております。終点の高松です。